はい、こんばんは、うさです。今夜のうさぴよの巣はこちら、ドラゴンクエスト景色史から、はい、話題のホロライブコラボ、ですね、これがですね、ちょっと私5人ホロライブメンバー出てるので、全部総当たりでそれぞれのステージで5キャラ分いるんじゃないかなって思ってたんですけど、実はそうじゃなかったみたいです。はい、まあ確かにね、ラミちゃんがね、もうステージ1のところでなんか誕生日記念、11月15日ちょうどこのイベントが始まった時に誕生日を迎えたということで、ラミちゃん、誕生日記念っていうことで、なんか1ステージにすでに入っててステージの途中にいて、でゲットできるっていう、結構割と簡単に入手できる、ラミちゃんのドラ消しが入手できるっていうのが挟み込まれてたっていうところに、まあ気づかなかった私も私なんですけれども、でなんかなさそうな不穏な空気が、はい、漂ってまいりまして、まあでもそれぞれの5キャラがどっかしらで手に入るようにはなっているようなので、はい、全力を尽くして遊び尽くしていこうかと思っておりまして、やっていこうと思ったわけなんですけれども、なんとですね、このステージまず3が、まあ2が壇上で、今回、はい、コンコンキツネのふぶきちゃんかわいいね、キツネの子、キツネ子が入ってきて、なんかすっげえかわいいんですけども、めちゃくちゃ私も好きなところなんで、まあこのふぶきちゃんは絶対ゲット確定なんですけれどね。はい、でみこさんもなんか結構みこさんがね一番最初に来たので、おかしいなっていうのも変ですけれども、まあ考えてみたら一番最初のつかみという感じで来たんだなっていうことだけは分かりまして、で次に、はい、ノエルさんもクリアしたところでございますね。ここまでこういう風に来たらね、なんかそれぞれのキャラクターと総当たりで1ステージずつあって、流れ的にね3のところにふぶきちゃんが来たんならば、4のところでラミちゃんが来て、5でペコーラと戦うことになると思うじゃないですか、なんかちょっと不穏な空気が、はい、漂っているわけなんですけれども、でまあそれぞれのキャラクターの使い魔じゃないけども使いモンスターみたいな感じで、うん、それぞれがそれぞれにもう出揃ったっていう感じですね。ね、でもそれぞれがイメージに合ってるキャラクターが、キャラクターに合ってるモンスターが当てが追われたって感じで、割とこれはこれで納得。ただなんだっけ、これまあペコーラはブラウニーと、まあ、違うドラクエナンバーズの配信をしている時に因縁があって、ペコーラといったらドラクエモンスターって言ったらブラウニーみたいなところがあったからブラウニーになったんですけども、なんかピコチの生配信、このケシケシドラケシ公式の配信を、あ、コラボ記念のなんかやったんですけれども、その時の聞いてたらね、なんか好きなモンスターみたいな感じでアンケートがあったみたいですね、公式っていうか運営さんの方から。でそれぞれがやっぱり自分のキャラクターに合ってたり、イメージに合ってたり、もしくは本当に自分の好きなモンスターをあげたっていうところで、はい、なんか決まったみたいでございます。まあそういうのもいいよね私はちなみに、もしも私がそういう風に使いモンスターみたいなのを選ぼうとしたならば、じゃあどうするかっていうと、私やっぱりスライムなんですけどね、スライムだなってちょっと思って、想像して妄想してたんですけども、うん、前ねどっかの配信でも私は話したことがあるんですけども、私なんだっけ、バイトの時にアルバイトの男の子とか女の子とかみんないる中でわちゃわちゃ話してる時に、なんか男の子たちが
あのそれぞれその一緒にバイトしてる女の子たちの誰それは犬系だよなとか、なんとかちゃんは猫っぽいから猫系かなとかいう話をしてたんですよ。で私たまたまそこにいて私結構怖いもの知らずなんで私はみたいな感じで聞いたら、みんなすごい黙ってしまって、 3,4 人いた男たちがみんな黙って、私を見た後たまたまその時にね、その場所っていうのがゲームセンターだったんですけども、ゲームセンターでスライムのぬいぐるみがあったんですよ。そしたらそれをまあ指さして、その男の子たちが指さして、あ、スライムとか言われてすごい私がスライムに似てると言われるようになったゆえなんですけども、手も足もないしもはや体さえないのに、私は犬でも猫でもなく、犬系でも猫系でもなく、スライム系に分類されてしまったっていうね、ちょっと私の中で衝撃的な、人生において衝撃的な事件があったので、まあそれ以来なんとなくスライムって、ドラクエのスライムってどうしても他人に見えなくなってしまいまして以来自分の中でね、私多分一番似てる動物って、イメージに似てる動物って多分スライムなんだろうなって、動物、もはや動物くくりでもないんですけど、厳密に言うと、でもそういうふうに思うほど割とスライム系だと自分でも思うように、はい、納得できるようになってしまったので、はい、私だったらそういうのがいいなって思ったりするわけでございます。まあそんなね、バカ話していたらどんどん進んでいくわけなんですけども、いや本当にね、今回のこのイベントは11月30日まであるっていうことで、このプロライブコラボイベント、ドラ消しのイベントとしては割とここのとこね、なんかすっごい短い2週間でほぼ入れ替わるような感じで始まるイベントばっかりだったんですよね。でまあ確かにこれも、うん、2週間ぐらいなんですけどもね、ホロライブとしてのイベントとしてなんか用意されたとしては長いな、頑張ったな、スクエニ、ドラ消し運営さん頑張ったんだなってかなり気合い入れたんだなっていうところは確かにある。でまあ30日まであるのでね、ゆっくりのんびりと遊ぼうとは思ってるんですけども、今回これ中にある、今回のイベントというかコンテンツの中では、あの消しコンっていう、あのね、いわゆるコンテスト、どれだけ技を披露っていうのも変ですけども出せるかっていう、しかもこうただドラ消しのスキル、ドラ消しのスキルをただ発動するだけではなくて、ミックスとかね、しましまと、あのしましまドラ消しとのミックス、もしくはしましまドラ消し同士のミックス、あとはその同じドラ消しスキル、ドラ消し同士の強攻撃ミックスみたいなのをね、いろんなものを取り混ぜて、それぞれがそれぞれにいろんな技で出すだけでポイントがもらえるっていう消しコンスタイルなんですけども、この消しコンのね、ポイント、累計ポイントでもらえるアイテムたちが結構豪華でして、かなり深いというか、あのポイント高いところにいるんですけれども、なんとよく見たらね、このガチャで出るはずのブライトのノエルさんとフブキさんかな、それぞれ実は用意されてるんですよ。ただね、あのこの消しコンに参加するには
チケット制なのでね、チケット枚数が足りるかどうかっていうところには問題かもしれないんですけども、それでもまあそのチケット、消しコンチケット、参加チケットを限界まで分回せば、あるいは頑張れば地道に頑張っていけば、そのブライト、ノエルとかブライト、フブキのドラ消しがゲットできるかもしれないっていうね、ちょっと太っ腹であり、そしてユーザーに挑戦状を叩きつけたような感じの、はい。今回、消しコンが用意されているので、消しコンも、これはね、運要素とかはほぼほぼないのでね、運で出ないとか、なんだっけ、バトエンみたいな感じに、出てくるか出てこないかとかね、戦えるか戦えないかとか、そういった運もなく、ただひたすら修行僧のように地道にコツコツとチケットがなくなる限り、なくなるまで頑張れば、まあちょっと強いと思われる、はい、ドラ消しが手に入るよっていうのがあるのでね、結構まあだから本当にそのガチャガチャとかで運でねくじ運がない私みたいな人間にもちゃんと救済処置みたいな感じでね用意されているのがすごい嬉しいし、優しいなって思ったりしながら、ただひたすらでも頑張んなきゃいけないよっていうところはあるんですけどね。運営さん、ドラ消し運営さん、本当にありがとうございます。でも楽しいし、結構このパズルは私も好きなのでね、たまに、なんだろう、AI っていうか、このゲーム自体が位置が悪くて、なかなかね、降ってくるものがうまくいかないとかね、同じなんか回復のドラ消しばっかり下ろしてくるとかね、いろいろそういった、アルゴリズムの偏りってやつですか、そういうのは多少あるんですけれども、それは置いといても、結果的に最終的に頑張ったものにはちゃんと頑張っただけのご褒美がもらえるっていう、このコンテストは、消しコンはすごい、やっぱり私はすごいな、おーい今自分でやってて思っちゃったけど、なんていうか、やっぱうまくいかないなま、なんとかそういう感じで、今回はゲームを楽しむ。従来のこのドラ消しのイベントって、今までのドラゴンクエストっていうののナンバリング1から2、3、4、5、6、7、8、9、10、11までか、11までのやつをこう細切れでストーリーを追っかけていくスタイルのイベントが用意されているわけなんですけれども、なので割とこうストーリーを追っかけて楽しんでいく、それのためにこうステージを1個ずつクリアしてストーリーを開けていく、進めていくっていうようなスタイルのものが多かったんですけれども、まあホロライブですからね、ストーリーがあるというわけではなくただひたすら頑張っていけば、パズルをこうやって楽しみながら頑張っていけば、いずれホロライブの、ね、メンバーのドラ消しがご褒美としてもらえるよ。しかもね、今回のこのホロライブドラ消したちは、それぞれのメンバーたちのボイス付きっていうこともありまして、ファンとしてはね、よだれも必ずゲットしなきゃいけないという代物だと思いますので、あとね、このコンテンツの中にある応援っていう応援チケットが、これもこのパズルを進めていくと、まれに宝箱だったり、報酬だったりでもらえる応援チケットなんですけど、この応援チケットを好きなキャラクターに、キャラクターっていうか、ホロメンバーに投票するような形で、応援チケットを差し出していくと、なんとね、それぞれが、なんか、声を3種類、それぞれがそれぞれのキャラクターに3種類ずつセリフがあるらしいんですけれども、それがランダムで出てくるらしいんですが、そのセリフがなんと、取り下ろしってやつですか、はい、そういう結構レアなものらしいので、まあよくそれぞれの配信とかを聞いてればね、聞いたことのあるお挨拶だったり口癖だったり
まあ、そういったものとかが用意されていることが多いんですけども、まあ、でもね、このドラ消しバージョンとしてちゃんと用意されて取り下ろしてくれたっていうところもまた嬉しいんじゃないかなって思ったりするわけですよ。で、ふぶきさんは、はい、ふぶきさんのストーリーというかステージが始まっているわけなんですけども、ふぶきさんはなんとかわいいスライムつむりそっか、つむりなのか。はい、ふぶきさん準備手伝います。なんかこれめちゃくちゃなんか素人のユーザーのなんか目線みたいな言い方してるいいのか、王子スライム。はい、でスライムつむりがまた可愛らしい。これ踏んだら痛いよって感じのスライムつむりなんだけどね。でもスライム系は私も嬉しいので、うん、推しです。ありがとうございます。で、あ、スライムつむりでっかでかいな、意外と。でスライムつむりがふぶきちゃんの代わりに戦うって感じですね。なんかね、ふぶきちゃんだからね、キツネモンスターみたいなのを用意してくるのかなって思ったんだけども、キツネモンスターっていうか狼系とかね、いるっちゃいるんだけども、ドラクエのモンスターの中にいるんですけども、まあ、うん、グラフィック的に、うん、面構えが何なので、多分それで却下されたんでしょうと私は思ってるんですけど、勝手に思ってるんですけど。で、ね、これが、まあ、ふぶきちゃんの代わりに、スライムつむりがこうやって倒されてしまうわけだ。そうだよね、これね。本当だったら、まあ、ボスである、フルメンバーとかがね、それぞれ、ステージ1のミコちゃん、ステージ2のノエルさん、そして、ステージ3では、ふぶきちゃんがね、それぞれ出てきてもいいと思うんだけども、考えてみたらさ、こうやって倒されちゃうからね。それぞれのフルメンバーが倒れるとこなんか見たくないでしょ、膝つくところはだからだと思うんですけども、まあ、倒される役としてそれぞれドラクエのこういうモンスターがあてがわれて、なんかポケモンみたいだよね、代わりに戦ってくれてみたいな。でそれで、はい、消しコンも解放ということで、ふぶきちゃんの代わりにお倒されてしまったスライムつむり様なんでございますが、まあでもね、スライムつむり元気そうだからいいや。ただね、スライムつむりとかね、今ちょうど同時並行でやっていた、もう終わったんですけどね、ドラゴンクエスト10オンラインの方でイベントでバトル鉛筆、バトエンってやつがやってたんですけれどもね、そこでこう参戦しているとね、人によってはスライムつむりとかね出してくる人いたんですけど、そのたびに割とこう殻に閉じ込められてしまって、なかなか痛い目に遭ってしまったりしたわけなんですけど、う消しコン王が、消しコン王、おい、何出すんだろう、この顔のパーツがそれぞれ全部中心に寄ってる王様は何を言い出すんだろう。ほほ、終わってしまう、イベントが終わってしまう。いや、落ち込んでした。いやー、もう終わりの空気になってる。おつみこ、あ、いやだなんかもうこれエンディングみたいな。おつぺこでした。いや、ぺこーらまだ戦ってないよ、一緒にブラウニーとぺこーら組と戦ってないんだけど、え、隠しでなんか用意されてたりしないかな。おつらみでしたひえー余計なことを、消し今後、お前せっかくこのホロメンバーを集めてきて消しコンをスタートするとかっていうすごいいい催しを開催してくれてグッジョブとか褒めたけど、褒めたけど、お前終わりも唐突すぎて、ちょっとそのあご割れちょっとすり下ろすぞぐらいな気持ちなんですけどおい、終わってしまった。
終わってしまった。うわー、もう本当にセリフももう特に変わらず変わんないみたいだね。でも4人こうして並んでるのだ。ふぶきちゃんだけね、このステージ、ふぶきちゃんのステージなので真ん前にいるんだけども、これ5人並べてくれたら爽快だったんだけどな。でもそれぞれにがそれぞれのモンスターをちゃんと従えてて、なかなかいい光景。わあ、でもこれがそのアピール、消しコンアピールのポイントか。はい、やっぱりね、これホロライムメンバーのドラ消しをパーティーに組み込めば組み込むほど結構いいボーナスがもらえるみたいなので、これは絶対入れ込むべきですね。なんとかして取れるところはこぼさず取っていきたいところ。いっぱい結構あるね。なんかちまちましたのが多いんだけども、でもこのちまちまを少しずつ重ねていって、ようやくたまったポイントが累計ポイントとして、そしてやがてはすごい強いドラ消し、ホロライブメンバーのドラ消しがもらえたりするわけだから、頑張っていこう。うん、スライムつむりめっちゃ可愛いけどめっちゃ可愛いな、これ。この動きがいいよね。エフェクトがね、結構これいいんだよな。ドラ消しのね、このキャラクターたちがドラ消しバージョンで、でそのデザイン、頭身とかバランスとかが、このドラ消しオリジナルの頭身とかでね、描かれてて、このキャラクターとかモンスターとかの絵がことごとく可愛くてね、私やっぱりこのドラ消しバージョンのキャラ絵とかモンスター絵すごく好きなんですけれども、それも踏まえてこのホロライブのキャラたちの絵も可愛らしく仕上がってるからいいなって思ってたりする。なんかやけにこのスライムつもりからでかくねえか。うん、でもそっか、ふぶきさんを守るためのモンスターだからちょっとでかくなってるのかもしれぬ。でもね、これでなんとかこうしてちまちまとこの消し込んでポイントを貯めていけば本当にもらえるっていうのは太っ腹の方だと思うのでね。やっぱね、ドラポン、いわゆるガチャなんだけど、このドラ消しのガチャなんだけど、ガチャ運やっぱない人はないからね。あの、このドラ消しホロライブコラボを始めるにあたってね、公式でそれぞれね、ペコーラとかミコチとか、あと団長とかがそれぞれにライブ配信をしてくれたんですけれども、でその時にね、ガチャをすごい回してくれたんですよ。回す光景を見せてくれたんですけども、ペコーラはね、やっぱりすっごい激運持ちなのでね、運がめちゃくちゃいいよね、ペコーラは。なのでね、意外とポコポコ出してたんですけれども、ミコチすごかったよね、ミコチ。あれだけなんかボーナスみたいな感じでもらって、運営からもらって、それで引いていた、回していたにもかかわらず、めちゃくちゃ出ないで、ほぼほぼ何も出ないで終わったっていうね。違う意味での伝説会を作ってたよね。あれはあれですごい笑っちゃったんですけども、でもね、意外と人のこと言えないよな。私もあんまりくじ運、ガチャ運良くないので、ちょっと他人事じゃねえなって思って見てたんですけど , 笑ってらんねえわ。でもね、結構X の方のフォロワーさんで、最近本当におかげさまでドラ消しのフォロワーさんとかね、フレンドの方とか増えたんですけれども、そういった方々がかなりやっぱり今回のこのホロライブコラボガチャをぶん回されたみたいなんですけれども、なんだろうな、
体感的には結構みんな出てるかのような気もするんだけどな。みんないくらとかって言ってないから、すごいもしかしたら課金して分回したのかもしれないんですけどね。でもなんとなくだけども割と優しめになってるような気もするけど、でも出ない時には出ないもんな。みこちの見てたら絶対なんか出ないような気がしてきたし、私なんかは特に、はい、これがね、そのスライムつむりっていうところの累計ポイントでのご褒美なんですけど、うわー、10枚もある、10ページもある。お、来た来た来た、これだ、これがね、うわすごいよね。ブライト吹雪、かわいい、かわいい。うん、でも多分ね、これもだって星6だもん、絶対強いと思うんだこれで。これが強化できるのとかアイコンとかなのね、もらえるアイコンか。いやー、で初回のポイントがこれか。はい、やっぱいいものくれるな。まあ地道にやっていくしかないね。ってことでガチャ、はい、ガチャなんだけどね、とにかく私もかなり今回も分回したんですけども、あの金しか出ないとかね、ほんとね、もうどうしようもない回もあったので、そういったところだけはもうあの割愛させていただいておりますので、ご了承ください。はい、ってことで今回こんな感じの顔ぶれなんだけど、ほらね、もうね、ほぼほぼないんだよね。もうこの下の方のノーマルになってしまうと、いつも見てる顔ぶれしか入ってないので、狙うはやっぱり金はね、その吹雪さんが入ってるんだけど、ノーマル吹雪さんが入ってるんだけども、できればやっぱり虹玉カラーが勝負だなっていうことで、うん、豆たすらの剣な、まあな、まあ、で、そん簡単には、うん、出ないって分かってるけど、虹一個って、ね、せっかくピックアップっていうかね、あの、こう、押してるガチャならば、それだけ、ちょっと待って、虹入ってる。虹一個でも昇格しなかった。うわ、虹から虹クジャック、間違ってないけど下せぬ、あかんわ、君その玉の中に戻ってほしい、うん、きっと虹クジャクの虹が玉の外に溢れ出てる虹だったんだね。 S 虹だなこりゃ。はい、で虹、最初から虹があるってすごく夢があって、2個もあるし絶対これは来るだろうって、あ来ない。いや強いんだけど、君強いんだけど、君はホロライブメンバーじゃないだろう。こっちに期待をしてみたら、なんだか肌色多めの X 君の偽物が生まれたよ。はい、却下。もういろいろと心が折れそうになってきてる、早くもうなってるわけなんですけども、はい、うわないけどステイシーさんがいるからちょっと期待したい。はい、1個だけ、はい、1個ドン。あ、やっぱりね、まあ、そうそうね、簡単に出るとは思ってない、だってホロライブだもん。いやでもホロライブイベントだからさ、もしかしたらさ、コラボだから多少甘くしてくれてるんじゃないのかなって思ったり思わなかったりするわけで、してみたら、嫌だってば、嫌だってば、嫌なんだよ。あ、でも吹雪さんが出た、金色の中から吹雪さん、かわいいからいっか、コンコンキーツネ、かわいい。
でもちょっとあれだね、スキルがちょっと使い方が難しいな。やっぱり金色なだけあって、そういうことじゃないかな。そういうことなのかな。うわ、石さんがいるからちょっと期待だから膨らんで、はい、虹で来た来たよ来たよ来たよ来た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 、ほらね、来たね。ブラウニーペコーラめっちゃ可愛い。何この服が可愛い。衣装がめっちゃ可愛い。ちょっと待って、これうわー、でっかいハンマー持っちゃって可愛いね。あの可愛い女の子がでっかい武器持ってるのって結構刺さるものがありますな。あ、こうなってんだ後ろ。あのブラウニーのあの頭からかぶってる頭巾的な感じ。頭巾、うん、マントのフードをかぶったような感じだ。そういう感じに仕上がってるんだ。かわいいな、かわいいな。これ頑張って育てよう。っていうかハンマー持ってるしな、絶対物理だろうな。ということで今度はいわゆる課金バージョンの方のガチャ、多少変わってくるのかなって思ったり思わなかったりするわけで、するわけでもうこんなんばっかや。ちょっとね、自分を励ましていかないとダメなスタイル。いやー、なんかでもあーダメだ、なんかもうダメな気がしてきたわ。銀しかないよ、もう銀しかないよ。こんなはずじゃないんだけど。うわ、ひどひどひどすぐる。泣けてきた。膝から崩れ落ちそうなわけなんですけど、うわもうやだ、金しかない。お願いだから、お願いだから、虹くらいで夢は見させてほしいところだけど、夢も希望もね。あ、一個だけちょっと寂しい。ひえー、いや君もさ、虹色っぽいしさ、派手な色合いしてていい線いってるんだけどさ、うん、ホロライブのメンバーにしては顔がいかついよね。ちょっと面積がね、広いかな。全体的な。ちょっとダイエットしてこようか。やだ、もうやだやだやだ。一個しかない、一個しかない。いやーもうドラゴンだから、ドラゴンクエストでね、まあドラゴンらしくていい感じなんだけども、いやもうこれ、そろそろクライマックスの開催だから勘弁してほしい。勘弁してください。心が折れる。もうダメだ。はい。って言ってるので、ちょっと心を、復活させるために、これが、いわゆる、応援チケットによる、ホロライブメンバー取り起こしの、セリフ集になります。ほんとね、どのメンバーにもね、いっぱい応援チケットね、ぶん投げたくてしょうがなかったんだけど、この応援チケット自体がね、限界があるので、なんか消しコンもそうなんだけど、今回チケットに振り回され気味なところは多少ありますな。はい。まあでも、全体的にまんべんなく行ってあげたいなって思ったりするわけなんだけども、一番の推しはね、私の中では、ミコジとペコーラなんですけども、はぁ、あ。まあ、とりあえずミッションだけはね、これだけ分回してればクリアはできる。はい、スキルの種もすごく貴重だからね、これだけはゲットしておきたい。たまにね、難しいミッションとかをね、出してくる時もあるんですけどね。はい。まあ、こんなもんか。ということで、今回のウサピオの巣は、こちら、ドラゴンクエスト、ケシケシから、ホロライブコラボのイベントをやってみました。はい。11月30日まで、まだやってるらしいので、コツコツとやってて、もしなんか面白いのがまた撮れたら突発的に、動画あげるかもしれません。はい。で、こちら、ウサピオの巣、チャンネル登録、ベルマークの登録なんかをしておいていただけますと、私が新しいのをあげたりね、ライブ配信、生で
ゲームする配信とかも始めたりしたらお知らせが行くようになりますので、ぜひよろしくお願いいたします。で、このね、ライブ配信とかすぐに来ていただければ、その中でコメントとかをいただければ一緒になんかゲームをやっているような感じでお楽しみいただけますので、ぜひ一緒にゲームやってみませんか。楽しいですよよろしくお願いいたします。あとは X の方でもね、私のメシテロだったり、あとは結構絵を描いてますのでね、絵の方を上げたりしてますので、 X の方での、登録、フォローなどもよろしくお願いいたします。はい、まあいろんなのをこれからも上げていきますし、ほぼほぼドラゴンクエスト10オンラインか、このドラゴンクエストケシケシをメインでやっておりますので、今後とも、はい、よろしくお願いいたします。あとはね、こちらの方ドラゴンクエストケシケシホロライブバージョンコラボの方は、また先ほども言った通りまだまだちょっとやっていきますので、よければフレンドなんかもお待ちいたしておりますので、そちらは X の方で、はい、申請とかいただければ、はい、フレンド申請まだ受け付けておりますので、よろしくお願いいたします。では、今回はこの辺で、また次回お会いしましょう。それでは、またね。